京セラドーム大阪からお伝えしてまいります。パシフィックリーグ公式戦、オリックスバファローズ対東北楽天ゴールデンイーグルスの25回戦です。イーグルスマウンドに上がるのは先発の福井。さあバファローズ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。水口打席に入ります。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。さあここから初回の攻撃になるわけですが、初球打ち、このフライはどうだ、落ちるか、ワンバウンドヒットになりました。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー1塁です。一塁牽制セーフ。もう一球牽制球、一塁はセーフ。初球大きく外れています。ここは併殺だけは避けたいですね。なるほど、そうですね、まあ、ここはストライクゾーンのボールを積極的に打っていくカウント。走ってきた、キャッチャー送球して滑り込んでアウト、盗塁失敗。ここはスチールを阻止されてしまいました。いやーこれは残念でしたね。西さん、これでランナーがいなくなってしまいました。いいバッターが出せ、変化球空振り、ツーアウトになりました。バッターは注目のルーキーデイビス。昨日のゲームはホームラン2本を含む5安打の大活躍でした。ツーアウトランナーありません。今日の先発ピッチャーは福井、ここまで6勝をマークしています。3球目は何で来るか、打ちました、いい当たりだ、伸びていく、どうだ、入れば先制、入った入った、先制ホームランです。バファローズこれで6試合連続のホームラン。追い込まれてからのストレート、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。いや完璧に捉えました、見事なホームランです。そうですね、スタンドギリギリの打球でした。この場面でホームランが飛び出しました。見事ですよね。先制点はホームラン、初回から飛び出しました。バッターボックスには指名打者の小栗。昨日のゲームでホームラン2本を含む猛打賞を記録しています。バファローズ見事先制点を挙げています。西さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。そうですね、理想的な形ですよね。さあこの勢いをこのまま続けることができるか。引っ張った、ファーストが取る、一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ値千金のホームランが出ました。1回終わりました。ゲームはこれから2回の裏に入ります。バファローズの攻撃、バッターは栗。好調の今シーズン、現在パリーグの首位打者です。打った、ライトに大きな打球、ライトオーバーのヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう、バッターランナーは二塁まで進みました。これでシーズン最多安打記録を更新しました。ノーアウトランナー二塁です。初球は何で来るか、まずはボールから入りました。二球目打ちました、伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点、入りました、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。真ん中に入ってきたストレート、きっちり捉えた当たりはフェンスを越えてスタンドへ。追加点が入りました、オリックスバファローズ3対0。いや完璧に捉えました、見事なホームランです。そうですね、期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。ナイスバッティングですね。この序盤戦徐々にリードを開いていきます。さあバッターは村上。この打席でホームランを放てば今シーズン70本。ちょっとすっぽ抜けた感じです。打ちました、浅村、アウト、ワンアウトです。バッターは注目のルーキー古久保。昨
昨日のゲームではホームランを含むマルチ安打を記録しています。ワンアウトランナーなしです。打ちました。高く上がった。レフト下がっていく下がっていく。ボールはそのままフェンスに直撃。ランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁です。ファウルになります。中途半端なバッティングで併殺というのだけは避けたいですね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。キャッチャーが落下点に入ります。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。打順は1番に帰ります。バッター水口。先ほどの打席はライトへヒットを放っています。2アウトになっています。インサイド落ちました。これはどうだ。ショート取った。1塁へ。一塁アウト。スリーアウトです。しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。2回の裏3日さん、早い回に先制したということでバッターの気持ちにも何か変化はあるんでしょうか。そうですね、やはりね攻撃的になりますからね、どんどん打った。スタンド一直線入った。ソロホームランが出ました。これがチーム3本目のホームラン。初球でした。しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ4対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、今のバッティングご覧いただきましょう。しっかり振り抜けてましたし距離も完璧でしたね。またしても点が入りました。序盤で早くもリードを広げています。バッターボックスデイビス。まあ、前の打席はストレートを打たれましたからここはストレートの使い方を考えたいですね。なるほど、そのあたりバッテリーは警戒していかないといけませんね。さてバッターのデイビス、バッターとしてはどういう特徴がありますか。まあ、まさ打ちました。これはどうか。ボールを拾ってアウト。微妙なタイミングではありますが一塁アウトです。この小栗、ここのところ5試合で打率は6割を超えていますがバッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。文句なし。初球時弾き返した打球はセンターへ。ここはセンターが抑えています。ツーアウトです。5番バッター栗。いやさっきのツーベースは見事でしたね。はい、ここも狙っていってほしいですね。そうですね。打ちました。セカンド取る。一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズソロホームランで追加点を挙げています。打順は6番金村。さっきはストレートを打たれましたからここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。なるほど。さあバッテリーとしてはそこをうまく打った。レフトに強い打球。レフトバックするバックする。レフト深いところ破っていきました。バッターランナーは2塁到達。これでマルチヒット。ノーアウトランナー2塁です。さあバファローズ追加点のチャンスを迎えています。点差は何点あってもいいわけですから取れるときにどんどん取っておきたいですね。そうですよね。さあどのような攻防を見せてくるのか。バッターボックスには村上入っています。打ちました。レフトへ打球伸びる。ここは打ち上げています。レフト掴んでワンアウト。つながらなかったですね。ただ次は勝負強いバッターなんでね期待していいと思いますよ。このチャンスに期待がかかる。フルプ打ちました。痛烈な打球下がっていく。レフトボール際判定はファウル。2球目は何で来るか。いい落ち方だったんですがバッターよく見ています。ドカーンと大きな当たりです。高い打球センターの入った。ホームラン。ツーランホームランが出ました。これで4試合連続のホームラン。真ん中にすっと入ってきた変化球見事に弾き返した打球は大きな弧を描いてスタンドまで届いています。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、期待通りのバッティング。追加点となるホームランが出ました。いや彼らしい見事な一打でしたね。この展開での追加点、いいタイミングでリードを開きました。バッターは9番吉田。バファローズホームランで得点を挙げています。初球打ち、ここはフライになっています。ピッチャーが落下点に入ります。取ってツーアウトです。打順はトップに帰って水口。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ツーアウトになっています。打ちました。浅村一塁アウト。スリーアウトです。
しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。4回終了。バッターボックス山本、ここはさっき打たれたスライダーの使い方には注意したいですね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。初球ボール、引っ張った打球はライトへ。この打球はフライになっています。ライトが取りました。ワンアウトです。バッターは3番デイビス、今日はホームランを放っています。まずはワンアウトを取っています。初球打ち、ヒットになった。これが今シーズン350本目のヒット。ワンアウトランナー1塁となりました。いきなり牽制セーフ。初球大きく外れています。内へのボール外れました。ボール先行です。引っ張った、これはどうだ。ファーストの横抜けました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。三塁タッチもセーフ。小栗、これが自身本日の初ヒットになります。ランナー三塁一塁となりました。まず何を投げてくるか。打ちました、取った、一塁送球、アウト、ツーアウト。バファローズ1点追加します。アウトの間に得点、7対0、バファローズリードを7点に広げています。バッターボックスには6番金村、今日はここまでホームランを含む2打数2安打マルチ安打を記録しています。いいですね、今日は調子が良さそうですね。すさまじい集中力を見せ、打ちました、高いバウンド。茂木、一塁送球、これで3打数3安打の猛打賞。ツーアウトランナー三塁一塁。これではバットが出ません、ストライクです。牽制、一塁はセーフ。2球目打ちました、ここは打ち上げています。茂木が抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ1点を追加しています。5回終わって7対0、バファローズのリード広がっています。1回の裏、ランナーのいないこの場面、3番デイビス、勝負に来たところを捉えました。バファローズこの一発で先手を取ります。2回の裏、ノーアウト2塁の場面、6番バッター金村、2球目しっかりと捉えました。バファローズ2点を追加します。6回の裏、バファローズの攻撃です。そしてイーグルスはピッチャーが変わります。寺岡が2番手としてマウンドに上がります。さあマウンドに上がったのは寺岡、今シーズン19試合目の登板です。昨日のゲームでは2イニングを投げています。さあ西さん、ここ痛烈、わずかに左に切れました、ファールボール。変化球を持ってきましたがわずかに外れました。外れていきます。打ちました、いい打球だ、下がっていく、下がっていく、レフトポール際、判定はファウル。5球目は何で来るか、変化球空振り、ワンアウトです。打席には9番バッター吉田、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ワンアウトランナーなし、引っ張った、これはどうか、この打球は落ちそうだ、ワンバウンドヒットになりました。吉田、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー一塁です。初球は何から入ってくるか、ランナースタート、ヒットエンドラン、レフト掴んでツーアウト。打順は2番山本、今日はホームランを放っています。先ほどはいい当たりだったんですけどね、まあタイミングは合ってると思うので期待したいですね。期待しましょう。ツーアウトになっています。打ちました、いい当たりだ、右中間に大きな打球、ライト、センター、フェンスを越えた、ツーランホームラン、これが今日2本目のホームラン。
初球でした。打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました。オリックスバファローズ9対3。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、どうかなと思ったんですがギリギリスタンドまで持っていきました。そうですね、ちょっと低いかなと思いましたけどもね、伸びましたね。この追加点であとは後半戦をしっかり抑えることに専念できそうです。打順は3番デイビス。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。バファローズホームランで得点を挙げています。いいストレートですね。外のストレート空振り、力のあるボールでした。ノーボールツーストライク。変化球空振り、スリーアウトチェンジ。しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。6回日産点差を離している展開なんですが、この後の回どのような戦い方が必要ですか？やっぱりね、こういう時こそ雑になってはいけないですから。打った、右中間に強い打球、右中間真ん中破りました。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。さあまず1球目、まずは見送ります。ワンボール。もう1球アウトローへ、見送っています。ボール引っ張った、ファーストを取った、一塁そのまま入ってアウト。これは進塁打になりました。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。初球打ち、センターの前に落ちる。サードランナーホームイン、バファローズ1点追加します。センター前へのタイムリーヒット、10対3。バファローズリードを7点に広げています。バッターボックス村上、引っ張った、取った、二塁へアウト。際どいタイミングでしたが二塁フォースアウト、一塁転送はアウト、ダブルプレー。しかしこの回バファローズ1点を追加しています。8回の裏バファローズの攻撃です。一方イーグルスはピッチャーが変わります。さあマウンドを任されたのは菅原、今シーズン15試合目の登板です。これで3日連続での登板となりました。初球打ち、打った瞬間確信したか、ぐんぐんだ、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これが今日2本目のホームラン。初球でした、ジャストミートした打球は特大のアーチを描きました。追加点が入りました。オリックスバファローズ11対4。ピッチャーの代わり花の初球狙っていきましたね。はい、打順は9番吉田。先ほどの打席でヒットを放っています。バファローズホームランで得点を挙げています。これも初球打ち、浅いフライ、この打球は落ちそうだ、ヒットになりました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー1塁です。打順は1番に帰ります。バッター水口、先ほどの打席はレフトフライに倒れています。前の打席はあわやという打球でしたよね。まあタイミングは合ってると思うので期待したいですね。打ちました、ツーロス、センターに抜けました、二塁はセーフ。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁一塁。打ちました、スタンド一直線、文句だ、入った、ホームラン、スリーランホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。初球でした、しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。追加点が入りました。オリックスバファローズ14対4。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、打席には3番バッターデイビス。バファローズホームランで得点を挙げています。打ちました、これは浅いフライ、ストレートに詰まってワンアウトとなっています。バッターは DH 小栗。いや先ほどは見事なツーベースでしたね。ここも思い切っていってほしいですね。期待しましょう。ワンアウトになっています。ヒットになった、これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー1塁となりました。はい、バッターの栗、ここ5試合で打率は5割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか？試合前に話したんですけど、本人も今はボールがよく見えてると言ってましたね。なるほど、ここはその好調さを見せたいところ。
これが2球目。ファーストランナースタート、キャッチャー2塁送球する、セーフ、盗塁成功。この点差で走ってくるとはちょっと意外でしたね。なるほど、そうですよね。打ちました、ライトオーバー、セカンドランナー3塁を回った、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁まで進みました。バファローズ1点追加します。ライトオーバーのタイムリーヒット、15対4、バファローズ。イーグルスピッチャーが変わります。右バッターが続く場面でコールされて、今日はバッティング絶好調、この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。バッターの金村、今シーズンの得点圏打率は5割9、引っ張った、サード取った、一塁送球します。ツーアウトになりました。バッターボックスには代打の新井、ツーアウトになっています。見送ってまずはストライクです。打ちました、取ってスリーアウトです。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。オリックスバファローズ打ちに打ちました、大量リード大量得点で勝ちました。いやー、小宮山さん、選手が本当に生き生きとプレーしてますよね。そうですね、これどこまで続くかちょっと楽しみになってきましたね。そうですね、非常に強さを感じました。勝ったオリックスバファローズ、大量点を取って大勝ということになりました。メットライフドームからお伝えしてまいります。パシフィックリーグ公式戦、埼玉西武ライオンズ対オリックスバファローズの25回戦です。解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。西さんは現役時代数多くのピッチャーと対戦されたわけですが、苦手なピッチャーのタイプというのはいたんですか？やっぱりね、シュートピッチャーっていうのは苦手でしたね。なるほどね。まずはライオンズの先発ニールがメットライフドームのマウンドに上がります。今シーズンは非常に好調で、今日引っ張った、サード取った、アウト、ワンアウト。バッターは新井、今シーズンここまでホームランは28本。ニール、まずは先頭バッターを打ち取っています。
今日の先発ピッチャーはニール。ここまで14勝をマークしています。打った、ライト下がっていく、下がっていく、スタンドには届きません。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁到達、ワンアウトランナー2塁となりました。さあ、そして打席にはデイビス入ります。彼はこういった場面では警戒すべきバッターですね。打った、さあどうだ、このフライはヒットになりそうだ。左中間を深々と破るヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁でストップ。バファローズ1点を先制しました。左中間へのタイムリーヒット、1対0ライオンズ、なおもピンチです。ここで先制点を奪われてしまいました。注意すべき相手でしたよね。立ち上がりを攻められて先制点を奪われました。さあ、そしてバッターボックスには小栗入っています。さあ、なおもピンチの場面。この流れをここでしっかり食い止めて振り抜けたいですね。初球打ち伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点、入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これでシーズン本塁打記録を更新しました。初球でした、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。ライオンズ追加点を許します。3対0。いやー、これは失投でしたね。そうですね、警戒すべき相手でした。ここで追加点となるホームランを打たれています。これはきつい一発ですよね。立ち上がりを攻められています。バッターは注目のルーキー九里。好調の今シーズン、現在パリーグの首位打者です。ライオンズ初回から相手打線に捕まっています。小宮山さん、不安の残る立ち上がりとなっていますよね。本来のピッチングとはちょっと違いますよね。修正できるかどうかがポイントになりそうですね。そうですよね、ここからはきっちりと抑えたい。打ちました、ショート取った、一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ鮮やかな攻撃で先に点を取りました。3対0。2回表に入ります。7番から始まるバファローズの攻撃。バッターは山本、現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。さて、ライオンズの先発はニール。ここまで33試合に登板して14勝をマークしています。前回の登板は2イニング投げて自責点7、負けがついています。高めに大きく外れています。ぐんぐん打球が伸びている、伸びて突き刺さった、ソロホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ライオンズ追加点を許します。4対0。ここで一発を浴びてしまいました。その際4点、大きくリードされました。ライトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。タイミング合ってましたからね。点が入りました。序盤で早くもリードを広げられています。バッターは古久保、現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。初球打ち、ここはフライになっています。取ってワンアウトです。バッターは注目のルーキー吉田、前回のゲームではマルチ安打を記録しています。ワンアウトになっています。インサイド落ちました、切れました、ファウルボール。ボールカウントはノーボールワンストライクです。打ちました、ヒットになった、ワンアウトランナー一塁です。打順はトップに帰って水口、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いて、打ちました、ライオンズピンチになりました。ワンアウトランナー二塁一塁。さあ、ライオンズ得点圏にランナーを背負った場面です。ここはきっちり抑えて次の回につなげていきたいですね。なるほど、そうですね。ただ相手がチャンスによく打つバッターですから、ここは配球には気をつけていきたいですね。はい、さあここを切り抜けられるでしょうか。インサイド打ち上げました、ライトへ打球伸びる、この打球はフライになっています。ライトが取りました、2アウトです。
いい組み立てだったと思いますね。まあただね、勝負強いバッターを迎えてますから、ここは気合を入れ直すくらいの気持ちでいかないといけませんね。そうですね。さあ気をつけていきたい。デイビス打席に入っています。低いか。バッターボックスのデイビス、今シーズン得点圏での打率は5割9分7厘となっています。4球目は何で来るか。引っ張った。この打球は落ちるか。どうだ。ワンバウンドヒットになりました。これでマルチヒット、ツーアウト満塁です。バッターボックスは4番小栗。ライオンズこの回1点を失っています。さあ4点を離され、なおも得点圏にランナーを背負います。いや小宮山さん、ホームランからの得点で始まった。変化球打った、ファースト取った、一塁アウト、これで3アウト。しかしこの回バファローズソロホームランで追加点を挙げています。4対0バファローズのリード。小宮山さん、大きく失点してしまいましたが、ここからぜひ持ち直してほしいと思うんですが、いかがでしょう。そうですね、もう本当にこれ以上点を打ちました。ライトバックバックバックする、ライトが追いかけますが頭を越えました。バッターランナーは二塁到達。これでシーズン最多安打記録を塗り替えました。ノーアウトランナー二塁です。インサイド落ちました、切りました、ファールボールです。バッターの金村、今シーズンの得点圏打率は5割9。打った、左中間に大きな打球、ぐんぐん打球が伸びている、伸びてフェンス直撃、セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁到達。バファローズ1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット、5対0ライオンズ、なおもピンチです。バッターは7番山本。まあライオンズとしては序盤からこの点差ですから、もう1点もやれないですよ。なるほど。打ちました、いい当たりだ、大きな打球になった、センターバック、センターバック入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。初球でした、きっちり捉えられた当たりはフェンスを越えてスタンドに入ってしまいました。ライオンズ追加点を許します。7対0、ここで一発を浴びてしまいました。バッターボックス古久保。まず打ちをついてきました。低めの変化球は決まりません。ボール先行です。打ちに持ってきました、ストライクが入りません。打ちました、浅いフライ、ヒットになりました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達、これで4連打、ノーアウトランナー二塁です。バッターボックスは9番吉田。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ヒットでランナーを二塁に置いています。初球打ち、大きな打球になった、レフトバックする、入りました、ホームラン、ツーランホームラン、これがチーム4本目のホームラン。初球でした、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。ライオンズ追加点を許します。9対0、ここで一発を浴びてしまいました。ここは当然という交代でしょうか。ライオンズピッチャーを変えます。マウンドに上がるのは2番手の中塚。さあマウンドに上がったのは中塚、今シーズン19試合目の登板です。打った、内野を抜けていきます。これでマルチヒット、ノーアウトランナー一塁です。バッターボックスには2番新井。先ほどの打席はライトフライに倒れています。いやアウトにはなりました。打った、センターに大きな打球、伸びていく、どうだどうだ、バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー三塁二塁です。最初は変化球できました。さあ2球目は何か、打ちました、これはどうだ、中塚一塁を送ります、アウト、ワンアウトです。バッターボックスには指名打者の小栗、今日はホームランを放っています。ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。次が2球目、打ちました、右中間に大きな打球、右中間を深々と破るヒットになりました。サードランナーホームイン、そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン、バファローズが突き放します。右中間へのタイムリーヒット、11対0。
ライオンズなおもピンチです。バッターボックスは5番クリ。先ほどはツーベースを打ってますから、ええ、ここは警戒してるでしょうね。そうですね。バファローズこの回は打者一巡の猛攻となっています。打ちました。セカンド取った。一塁へ。これセーフ。ライオンズさらにピンチになりました。ワンアウトランナー二塁一塁。打ちました。源田セカンド送球。二塁アウト。一塁転送はアウト。ダブルプレー。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。11対0。回は4回の表に入っています。7番から始まるバファローズの攻撃。山本バッターボックスに入ります。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。打たれてしまいましたね。はい。ライオンズ厳しい展開で中盤4回を迎えています。これが3球目。打ちました。高く上がった。ぐんぐん打球が伸びている。伸びて入った。ホームラン。ソロホームランが出ました。なんと3打席連続のホームラン。三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。12対0。このカウントバッターを狙って思い切り振ってきますから、裏をかけないとこうなってしまいますね。はい。打席には8番バッター古久保。先ほどの打席でセンターへのツーベースヒットを放っています。さて今日のライオンズの先発。打ちました。伸びていく。このフライはヒットになりそうだ。左中間深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット。ノーアウトランナー二塁です。これが1球目。打ちました。取った。一塁送球アウト。ワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター水口。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。ボールになります。バッターボックスの水口、今シーズン得点圏での打率は6割飛んで8厘となっています。インサイド弾き返した打球はレフトへ。ここは打ち上げています。レフトが取りました。ツーアウトです。バッターは2番新井。先ほどの打席でセンターへのツーベースヒットを放っています。ツーアウトになっています。打ちました。大きな打球になった。ライト下がっていく下がっていく。そのままスタンドに入りました。ツーランホームランが出ました。これがチーム6本目のホームラン。初球でした。しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ライオンズ追加点を許します。14対0。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね。バッターボックスには3番デイビス。打ちました。これは浅いフライ。ヒットになった。これで3安打猛打賞。ツーアウトランナー1塁。バッターは DH 小栗。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いやさっきはやられてしまいましたけども、はい、まあ、今度はきっちりと抑えたいですね。引っ張った。山川一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。14対0。小宮さん、ここでこれ以上離されるといよいよ逆転が難しくなってくると思うんですが、いかがですか？そうですね、もうブルペンのピッチャーがここから大事になってきますね。そうですよね。しっかり捉えた。センター下がっていく下がっていく。入った。ホームラン。ソロホームランが出ました。これでホームランダービートップとの差は2本。三塁回って今ホームイン。15対0。ここでさらに1点を奪われました。依然大きくリードを許しています。6番バッター金村。先ほどの打席はショートゴロ、併殺打となってしまいました。インサイド変化球決まっています。
外れてますか。はい、低めわずかに外れてボール。アウトコースへ決めました。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。いい当たり、これは大きい、伸びていく。ここはフライになっています。打席には7番バッター山本。まあ、前の打席はストレートを打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。なるほど、組み立てのポイントになってきそうですね。打ち上げました。この打球はフライになっています。変化球に泳がされてツーアウトとなっています。打順は8番古久保。さっきツーベースを放っていますからね。ええ、ここはより慎重にいってほしいですね。打ちました。このフライは切りました。ファウルボールです。改めてお聞きします、この古久保どういうバッターなんでしょうか。ランナーがいるときに限ってホームランを打ってくる。三遊間取りました。スリーアウトチェンジ。しかしこの回バファローズソロホームランで追加点を挙げています。メットライフドームからお送りしていますゲームは6回の表に入ります。バファローズの攻撃、バッターボックスには9番吉田。今日はホームランを放っています。ジャストミート、これは大きい、伸びていく。レフト深いところを破っていきました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁まで進みました。これで3安打猛打賞、ノーアウトランナー2塁です。最初は変化球できました。外低めの球打ちました。この当たりはどうか、ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット。ライオンズもうこれ以上点。ライオンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の今井。さあバッターは新井。この打席でホームランを放てば今シーズン30本。西さん、30本目前となりましたね。まあここで決めたいですよね。そうですね。さあ30号となるのか。バッターの新井、今シーズンの得点圏打率は5割。空振り、ここは空振りでアウトを取りました。ワンアウト。これが初球、いいコースですが外れています。タイミング合ってないですね。ああそうですね。低め決まってストライク、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。打ちました。痛烈な打球、左中間に大きな打球、レフト線入った。ホームラン、ツーランホームランが出ました。これで7試合連続のホームラン。追い込んでからの変化球でしたが、打ち返された打球は大きな当たりとなってスタンドに届いてしまいました。ライオンズ追加点を許します。十分警戒はしていたはずですが、ここで一発を浴びてしまいました。バッターボックスには指名打者の小栗。打ちました。ライト下がっていく、下がっていく、どうだ、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。今ゆっくりと打ったバッターホームイン。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね。バッターボックス九里、先ほどの打席でソロホームランを放っています。やられてしまいましたね。はい、これも初球打ち、伸びていく。ここは打ち上げています。積極的に行きましたがセンター掴んでツーアウト。バッターボックスは6番金村。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。打球自体はいい当たりでしたから、ここは注意した方がいいですよね。はい、そうですね。バファローズこの回7人目のバッターになります。打ちました。浅いフライ、ヒットになりました。これでマルチヒット、ツーアウトランナー一塁。打順は7番山本。今日は3本のホームランを放っています。ヒットでランナーを1塁に置いています。打ちました。
弾き返した打球はライトへ。ここはフライになっています。最後はライトフライ掴んで3アウトです。しかしこの回バファローズ2本のホームランで追加点を挙げています。リッサン、こういった試合は流れを引き戻すというのは簡単なことではないですよね。いや本当ですね、まあ、精神的にきつい試合になってしまいましたね。そうですよね。打ちました。レフト下がっていく下がっていく、フェンスダイレクト、打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これで3安打猛打賞、ノーアウトランナー二塁です。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出れば。初球打ち、打球はレフトへ。この打球はフライになっています。レフトが取りました。ワンアウトです。打順はトップに帰って水口、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや、そうそうやられてばかりもいられませんから、はい、しっかりと抑えておきたいですね。バッターボックスには代打の大石、まあ、少しでもリードを大きくしたいですよね。ファウルになります。いや、今のボール危なかったですよ。はい、そうですね。高めへのストライク、ストライクを先行させていきます。追い込みました。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。ショートが落下点に入ります。源田が掴んで2アウト。打席には2番バッター新井、今日はホームランを放っています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。2アウトになっています。2球目打ちました。この先が掴んで3アウトです。ランナー出ましたがバファローズ得点はありませんでした。バファローズ大量リードしています。今日はバッティング絶好調。この打席で3ベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。さて西さんも1999年に対広島戦でサイクルヒットを達成されていますが、当時を振り返っていただいていかがですか。最後はホームランだったんですけども、ラッキーでしたね。この小栗、ここのところ5試合で打率は6割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。本人も今はしっかりボールが叩けているということ。これも初球打ち、これは大きい、伸びていく、センター深いところ破っていきました。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁まで進みました。今日2本目のツーベースヒット、ワンアウトランナー2塁となりました。引っ張った、ワンバウンドヒットになりました。バックホームする、これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー3塁1塁。初球打ち、入れました、ファールボール。真ん中打ちました、キャッチャーが構えます。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。バッターボックスには7番山本、今日は3本のホームランを放っています。いや、アウトにはなりましたけど、いい当たりでしたから、ここは慎重に行った方がいいと思いますね。そうですね。打ちました、痛烈な打球、打球は切れてスタンドへ入りそうだ。打ちました、いい打球だ、大きな打球になった、ライトバック、バックバックする、入りました、ホームラン、スリーランホームランが飛び出しました。なんと今日4本目のホームラン、前でしっかり捉えられた打球はスタンドまで届いてしまいました。ライオンズ追加点を許します。バッターは振ってくるカウントなんで、もう少しボール気味でも良かったと思いますね。はい、バッターボックスは8番古久保、まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。そうですね、そういったポイントを抑えた配球になってくるかどうか。初球打ち、これは浅いフライ、ヒットになった、これがチーム30本目のヒット。2アウトランナー1塁、ライオンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは4番手の奥場、今日はバッティング絶好調。この打席で3ベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。初球ボール、2球目は何で来るか、打った、大きな打球になった、センター下がっていく下がっていく、ボールはそのままフェンスに直撃、ファーストランナー3塁回ってホームを狙う、ファーストランナー一気にホームイン、バッターランナーは3塁到達、バファローズ1点追加します。フェンス直撃のタイムリーヒット、ライオンズなおもピンチです。
今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。初球打ち、これはどうか。この打球は落ちそうだ。ヒットになった。サードランナーホームイン。バッターランナーは2塁でストップ。バファローズ1点追加します。左中間へのタイムリーヒット。ライオンズもうこれ以上点はやれません。2番バッター新井。初球打ち、さあどうだ。センターライナー掴んで3アウトチェンジです。しかしこの回バファローズ3ランホームランで追加点を挙げています。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。打った、レフトに大きな打球。ぐんぐん打球が伸びている。伸びてスタンドには届きません。バッターランナーは2塁到達。これで7試合連続安打。ノーアウトランナー2塁です。際どいコースですがアンパイアの手が上がりました。ライト線、大きな打球だ。この打球はどうだ、切れるか。深いところフェアになった。ボールは中継、セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁まで進みました。バファローズ追加点。ライオンズさらにピンチが続きます。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。インコースファウル。バッターボックスの九里、今シーズン得点圏での打率は6割ちょうどとなっています。さあ3球目は何か。来たー、文句なーし、入った。ホームラン九里、さらにダメ押しの一発、ツーランホームラン。これでホームランダービートップとの差は1本。ライオンズ追加点を許します。ここで一発を浴びてしまいました。バッターボックス金村。サード金村。初球ボール。これが2球目。ここはストレートを続けてみてもいいかもしれませんね。なるほど、さあどう来るか。打った、これもいったか。レフトが追いかける。ぐんぐん打球は伸びて、そのままスタンドに入りました。ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。真ん中に入ってしまったストレート、しっかりと引っ張られたあたりはフェンスを越えてしまいました。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね。7番バッター山本。先ほどの打席でスリーランホームランを放っています。打たれてしまいましたね。はい、打った、高く上がった。頭上ぐんぐん打球伸び、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。なんと3者連続のホームラン。初球でした。ジャストミートされた打球はフェンスを悠々と越えていきました。ライオンズ追加点を許します。ストレートが真ん中に行ってしまいましたね。そうですね。8番バッター古久保。先ほどの打席はライトへヒットを放っています。初球打ち、高く上がった。レフトが下がっていく、下がっていく、入った。ソロホームランが出ました。なんと4者連続のホームラン。初球でした。しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ライオンズ追加点を許します。ここで一発を浴びてしまいました。ライオンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは5番手の平井。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。いやー、ちょっとヒヤッとしましたね。まあ、ピッチャーが変わった初球は狙われてますから。痛烈な打球、高い打球、レフト、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。なんと5者連続のホームラン。真ん中に入ってしまった変化球、しっかりと引っ張られたあたりはフェンスを越えてしまいました。ライオンズ追加点を許します。ここで一発を浴びてしまいました。大石打席に入っています。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや、さっきはやられてしまいましたけども、はい、まあ、今度はきっちりと抑えたいですね。打ちました、高く上がった。この当たりはどうか、追いかけますが頭を越えました。
バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁です。ファウルです。まあ、変化球を狙っていたかもしれませんね。ストレートに振り遅れてますよ。インサイド打った、高いバウンドになった、ファーストが抑えた、内野安打になった、これで9連打。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。見送ってボール、次が3球目、これは手が出ないか、ストライクを取ります。一塁牽制、タッチもセーフ、ファウルです。痛烈、ぐんぐん伸びていく、入った、ホームラン、デイビス、さらにダメ押しの一発、スリーランホームラン、これが今日2本目のホームラン。ライオンズ追加点を許します。甘くなってしまいましたね。バッターは振ってくるカウントなんでボール球でも良かったと思いますね。バッターボックスには代打の粟口。さあバッターは粟口。日産、それにしてもよく打ちますよね。まあやっぱりね、あと1本というところでね、当然プレッシャーあると思いますよ。そうですね。さあ50号となるのか。引っ張った、山川アウト、ワンアウトです。この打席でホームランが出ればシーズンホームラン記録に並ぶことになります。想像つかめるチャンスではないので、なんとか達成してほしいですね。はい、ファン注目の打席となっています。いい球ですね。アウトローの変化球、キレがあります。あっという間に2ストライクです。体に近いところ、三振を取りました。この打席でシーズン本塁打記録は達成できませんでした。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。変化球、タイミング合いません。ノーボール2ストライクです。見送っています。打ちました、いい当たりだ、大きな打球になった、レフト下がっていく、下がっ、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。追い込んでからのストレートでしたが、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ライオンズ追加点を許します。甘くなってしまいましたね。バッターは振ってくるカウントなんでボール球でも良かったと思いますね。はい、バッターボックスは7番山本、先ほどの打席でソロホームランを放っています。やられてしまいましたね。はい、今日はバッティングバッターボックスには代打のブライアント。まあ小宮山さん、ここはしっかり抑えたいですよね。まあこれ以上点をやれないですからね。そうですね、ここは踏ん張りたいところ。打ちました、高い打球、ライトが追いかける、追いか、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2者連続のホームラン。初球でした、しっかりと引っ張られた当たりはフェンスを越えてしまいました。ライオンズ追加点を許します。代打に浴びた一発でした。はい、ライオンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは野田。さあマウンドを任されたのは野田、今シーズン16試合目の登板です。初球簡単にストライクを取ります。ボールになります。ここはバッター球種を絞って甘いボールを待ってますね。なるほど、さあどう来るか。変化球、タイミング合いません。ワンボールツーストライクです。打ちました、これはどうか、このフライはヒットになりそうだ、ワンバウンドヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう、
バッターランナーは二塁到達、これで三連打、ツーアウトランナー二塁。バッターボックスには代打の羽田。まあ少しでも